先ほども随分温まってましたけども、もう最高潮に温めたいんです。やはりその客席のエネルギーが選手の皆さんのこれは狙ってるっしょ。最後に可愛いでしょって言ってない？多分。やってるっしょ。でも、風はそれが面白くない？もう。違う！くしゃ間に合わなかったくしゃみが。喉も鳴った。喉も鳴った。くしょくそいっぱい出た今。何でも出た今。何でも出ちゃった今。だってたまにさ、多分本気で、こういう人もいるんだよ。こうやってクチュって人も多分。クチュンみたいな。キュンって人も多分いると思うよ。本気で。